ただいまに第8試合ディープフェザー級5分2ラウンドを行います。青コーナートライフォース赤坂西谷大成、赤コーナー2017年シュートフェザー級新人王和術慶州開発星野豊子、フェザー級 65.7kg2 ラウンドです。星野豊和術慶州会ハーツ、前回は3月鬼山半病戦スプリット判定で敗れています。4勝7敗1引き分け、ここ5戦白星がありません。それに対してトライフォース赤坂の西谷大成レスリングベースです。ラウンド1、1年チャレンジ出身、4勝4敗4つの一本勝ち。こちらは前回アナコンダチョークを決めて勝利という一本勝ちがありました。あれはあのチョークはですね、はい、一緒練習したんですけど、はあはあ、必殺技になりましたね。ありがとう、やっぱ良かったですねタイミング、でも片足タックル、星野の方が食らいついていきます。星野選手はちょっと最近は戦績は悪いんですけど、実力は確かな選手なんで、本当に強い選手なんで、さあネルソンの今セッティング来ましたね。一つのこれ渡辺からの必殺技なんですけど、はい、西谷君に食らわせたらですね、西谷君はラーニングしました、できるようになりましたね。今フロントを狙ってますね、フロントチョークね、はい、フロントチョークしっかりと、クローズドガードに入れていきたいですね。試合の中でその技一つ見せてからギロチンチョークへ、西谷の体勢です。まあ一本勝ちの力十分ありますもんね。実はですね、はい、完全にグラップリングに開眼しまして、はい、チョーク系の締めの技のバリエーションっていうのは本当に多いんですね、はい、でもう僕が教えた技術をもう飛び越えてどんどん自分で、はい、今本野選手はバンフルチョークに来ているので、はい、肩で、はい、ただサイドポジションの方に移行すれば、はい、これは締まらない技なので、逆に星野選手はここから決めようと思ったらハーフガードを取ってまっすぐ、はい、手が取れたんで、はい、バギー狙ってますね。バギー狙ってますね、バギーチョークトライがちょっと流行ってますね、はい、まあ、2試合連続でそれが見られています、はい、おそして今度は、はい、これは4の字に、また足上がってきました、はい、横三角をしっかりと、はい、渡辺選手どうですかここまで。そうですね、結構下からの仕掛けとかがもう結構幅広いなって、うん、やっていいのかな、あ、いいのかですね、うん、はい、あ、星野に対してこう頭部に足を、ロープにですね、失礼しました、ロープに足をかけたということで、しっかりと西谷選手ね、フレーム作って、今星野選手の手が西谷選手の股の間に入ってたんですけど、それを取ったので、殴る、そうですね、あそこの手を股に入れていくと横三角の、危険性出てくるので、西谷選手はすぐやめましたね、左腕手繰るようにしま す, す、ね、左手の位置ですね、はい、バックチョークの、防御しながら、西谷選手は今左手をですね、アームロックを行きましたね、腕、はい、そうですね、アームロックこれ、ちょうど先月ね、はい、これ特訓したんですよ。うお、そうですか、はい、これホットな技っていうことになるわけですね、です今、まあ、これもでもそういうところ、はい、上田選手、はい、うわ、どうですか、はい、そのままこれまっすぐで、相手の手壊すことができるので、狙っていくのも一つの手です。ストレートアームバーですね、はい、はい、まあ、あまり固執はしませんね、はい、でこれで嫌がらせをしてしっかりと抜けたいです ね, ね、落とし掘っていくと、はい、後ろから防御しながら、星野はどうだ、この両腕押さえてます、しっかりキープしたいですね、はい、バックは4の G ですね、はい、4の G ですね、でも西谷が本当に渡辺選手表情落ち着いてますよね。そうですね、結構その劣勢の体勢になっても、はい、いろいろ多分仕掛けがあるという自信があるんだと思います。今分からない技がもうないんですね、はい、この体勢になったらどうすればいいかっていうのが分からないところがもうないので、細野選手も、上手に攻めてるんですが、はい、西谷選手もその攻撃をどう解除すればいいのか分かってるので、これかなり上級者の攻防ですね、はい、うん、バックチョーク、これ柳田チョーク、はい、無理やり入れていくのは一つ有効ですね。残り1分45秒、はい、そう、下から押して、下から押していくことで、はい、ずらしていく、1分40秒あるんで作れますね、そうですね、西谷、ね、選手は、冷静にこれを下から押して解除、はい、まあ、星野がいろいろ探ってくるんですが、それを返して肘も打ってくるのが西谷です。
まあ、背中に乗っているのが星野の方です。あそこ の4の字をされた時に、はい、あの膝の、内側のちょうどあの、内側の靭帯がある部分とかに、はい、肘を落としていくっていうのはこれはあの朝倉未来さん の、はい、あのよくやる、はいはい、4の字からの脱出の一つなんです、だいぶえぐく有効な攻めですよね、はい、朝倉選手セコンドについてますよね。残り時間1分切りました。あ、いいですね。あれ外れた。 あそこ打つとやっぱり外れていくので、しっかりバックを、はい、取ってますね。星野選手は確かにその位置は変わりません。足の作りがすごく上手くて、はい、あのシングルのバックで、はい、足を作って今4の字みたいに片足で4の字みたいにしてますけど、はい、あれ非常に有効な、うん、方法ですね。外れない。右足に絡みついています。今40秒間もバックでここでいいんじゃないかっていう、そういう感覚でしょうね。今そうですね、大沢健二トレーナーのこうコーチの声にうなずいてました、星野。そう、ここで削れ、はい、前に落としたい西谷。ラウンドを取るぞというね、はい、のが狙いですね。いやでも外れませんね。頭を抱えて潰していって、はい、で腕十字三角に来るので、はい、そこの対処ですね。残り時間10秒。腕の位置に少し変えてくる。三角狙っ、はい、ですね。来るのでその瞬間に脱出を狙ってますね。三角に誘導して、はい、しかしその中で第1ラウンド終了です。いや、かなり密度の高い技術の応酬がありましたね。ですね。これ組みついてその後の攻防というのが本当に面白かったんですけれども、お互いですよね。これペースどちらなのかなと。バックを取っていたのは星野選手なんですが、若干星野選手の方が、はい、ポジショニングでは優勢だったかなと。1本取りに行く、アタックは西谷選手も多くしたんですが、はい、ただ試合、試合、デビュー戦直後 の、 西谷選手だったら、はい、これはほとんど対処できなかった、ところを今全部対処しているので、はい、このやっぱ1年半2年の成長っていうのは本当に大きいですね。本当に頼もしいですね。もう別人です。さあセコンドアウトの声がかかっています。まあ、朝倉未来選手からもこうアドバイスいくつかあったのか。青コーナーは西谷、こちら赤コーナー星野。最終ラウンドです。星野選手もね、はい、負けるわけにいかないですから、ここ、ね、そうですね、また勝利をここで取っておかないと、ね、いいストレートですね。入っていった、はい、飛び込んでいく前蹴り、星野の蹴り、これリングの中央で待ち構えるように、ナイスハイキックですね。ちょっと取ってからのハイですね、はい、ミドルにはワンツーのパンチ西谷です、はい、合わせましたね。何右だー、効きましたね。当たった、はい、さらにそのまた組みついていく。さあ、ここからリカバリーできるかどうかですね、はい、ダウン取られたので危ない形で倒れましたね、はい、今はまとめられたら終わってたかもしれませんが、はい、星野選手は1本を取る、今肩固めで、肩固め1本を取る動きの方に、シフトしている、はい、足を抜いた、これ肩固め、はい、頭を抱えて防御してますが、はい、この後どうするか。腕が L 字から、さあ、またさらに正しい防御ですね、はい、正しい防御です、はい、これはおっしゃった通りやっています、はいはい、あ、足、そう、足を引っ張るように、はい、抱えて引っ張らせるっていうのが、はい、最初に、やるべき防御の一つですね、はい、頭抱えるのもいいんですけど、はい、これを取ってしまえば肩固めを取るのはなかなか難しいので、うん、はい、あ、そうですね、確かにもうこれポイントずれています、はい、そうですね、この逃げ方は、はい、最初に覚えた逃げ方の一つですね、はい、アームロックが、はい、殴ってくる、はい、三角、三角締め、アームロックから三角、はい、足が上がってくる。いや、渡辺選手でもお互いこれもう攻めるも攻めたり守るも守ったり、そうですね、でも今結構ビッグヒットがあったので、はい、西谷選手としてはちょっとここで三角締めのセット、はい、1本取るか、はい、KO 取るかをしないとちょっと厳しい、はい、そうですね、はい、ただ手首の右の手首のコントロールが、うん、できそうな感じだったので、もう一回狙ってもいいかもしれません、はい、立ち上がって、はい、背中向けない方がいいですね。背中、これを取ろうとするのが星野。まあ、この粘りというのは第1ラウンドで実証してますからね。いや、星野選手やっぱここ強いです ねバックのコントロールがうまかったので、はい、後ろ向いてしまうとちょっと星野選手のペースになってしまいますね。切れ手の位置変えたいですね、うん、またちょっとこう足をこう肘で打っていったり、左手で頭越えて腕を巻きに行く動きをするっていうのが今朝倉選手から出てる指示ですね、はい、アームロックもいいんですが、ちょっとアームロックの、はい、そうですね、頭の、うん、そう、せーので左に振り返りながら頭を越えて左手を、はい、っていうのがね、させないか、はい、まあ、そうですね、させないですね、分かってますからね、マックですね、もちろん分かってますから、はい、まあ、セコンドの声一番聞こえてますしね、この位置、はい、そうなんです、相手にもセコンドは聞こえてしまいますから、はいはい、させないようにっていうのをね、ね、
いやこれ残り2分半半分過ぎましたが渡辺選手本当に見応えありますね。そうですね、西谷選手的にはなんとか脱出してしたいんですけど、星野選手は結構盤石ですね。また差し入れた、はい、バックのコントロールうまいですね。今両脇を下から、はい、救うっていうのがこれが前に落ちないための措置なんですけど、パウンドが打てなくなる代わりに、はい、前に落ちなくなるという、もう完全にこれストッパーのように。そうです、うん、はい、これここでシートベルトを取ってしまうと、たすき掛けを取ってしまうと前に落ちるリスクが上がってくるので、はい、バックチョークパウンドをすべてできなくなるんですけど、落ちないことを優先しています。あ、まあ、一旦このポジション確固たるものにしました星野。西谷は上田選手どうしましょう。さあ今朝倉選手から足を決める、はい、クロスしてるので、はい、これそのままカウンターの足関節が西谷選手はチャンスがありますね、はい、まあ、今足はクロスされています。コツコツ殴る、クロスしていると相手の足首を決める技、はい、ただそのあの角度だと反っても決まらないので、はい、取りに行けと、ね、声も聞こえていますが、コーナーのマットを蹴るようにする。そう、コーナーポストは蹴っても大丈夫なので、はい、壁として使って大丈夫です、はい、上に行ってます、ね、あ、そうですね、はい、出血もちょっとある。上を取り返した、ね、上を取った、はい、取って返した西谷、はい、ここで入れ替えてパウンド。さあこれは、ね、お互い苦しいですけど、はい、ですね、あと62秒、はい、1分ありますよ、はい、まだ時間はある。でも星野も必死に左手を巻いていく、はい、首回り。さあパスガードしたいですね、はい、オープンなんでパスガードして、はい、オープンなんでパスガード行って、はい、殴り続けてもそうダメなんで、サイド取って、あ、だいぶ窮屈ではありますが、その反対側、はいはい、右で殴る殴る、そして、リアネックのチョーク、はい、取れますね、はい、うわ、このまま腕を差し入れた、はい、このまま、締めることが可能です、この位置では、はい、あと32秒、はい、もう一度殴りに変えていきます。バックチョーク取りに行くと、はい、可能性ありますね。そうですね、はい、このまま、はい、締めることができます。あ、見た、締めた、立ち上がったところ動きに対応するのは星野、ね、はい、あそこで止まっててくれれば攻めることできるんですけど、すぐに動いた、はい、すぐに動いたんで、うわ、そして反り返るようにもう一度ウェイトかけてくる、はい、ここでこのエネルギーがあるのか星野、はい、肘打ってくる、なんとか必死にと食いついたまま、ここで試合終了です。ダウンの、一度取ってますので、細野選手の方に、ポイントが大きくついている、ね、部分がありますので、そうですか、はい、さあさすがですね、これは力の入る攻防でしたね。渡辺佳奈選手どうでしたか。そうですね、お互いいいところが見えたんですが、やっぱダウンがちょっとあったんで、星野選手についくんじゃないのかなと。バックのコントロールですね、そこの部分が結構、はい、うん、勝敗を分けたかなと思います。まあ、一本印象に残るところありました星野、うん、ジャッジ柴田20対18、赤星野、ジャッジ20対18、赤星野、同じく星野、20対18、赤星野、よってこの試合3対0、勝者3対0、赤コーナー星野豊か、三者とも20対18、星野豊か、まあ、接戦にして熱戦を制しています。いや嬉しい勝利でしょうね。ここはしばらく、2019年からぶりですかね、はい、5戦なかったんですね、白星の勝利なので、本当に、もう嬉しいんじゃないでしょうかね。水谷、はい、選手は、まあ、良い、ね、試合でしたが、はいはい、次をしっかり見て、また、ね、修正していってほしいですね。まあそれにしてもどっちに転ぶのかなっていう局面は上田選手たくさんありましたね。どちらにも KO も1本もチャンスがあったかなっていう試合なんで、しっかりと技術が見れたなと思います。まあ、西谷選手はすごい打ち合いが強くて、はい、結構打ち合う選手なんで、やっぱり KO 取れることもあるんですけど、こうもらっちゃうこともあるという展開があります、はい。まあ、本当にそこは表裏一体でもある中で難しいところですね、はい。あ、今ようやく白い歯がこぼれています。星野豊、いや、嬉しいですね、いや強かったです、本当に本当にそうですね。3者20対18という判定、まあ、年齢的には3歳下の西谷がこう突き上げてくるっていうような形の戦いにはなったわけですがね。いや負けられないですよね、MMA、ももうね10戦以上やってる選手ですから、はい、やっぱキャリアの差っていうのがちょっと見えたかなと思います、そうですね、
13戦目、星野豊久々の白星です。